皆さんこんにちは。かつて2時間ドラマの帝王と言われた俳優の船越英一郎さんが松井和代さんとの離婚したのは2017年のことでした。泥沼の離婚騒動は前年の2016年からくすぶっており、その前段階を込みで考えればそれ以前から問題の火種はあったのでしょう。とにかく大々的に報道されたのは2016年でした。おしどり夫婦として有名だったお二人に一体何があったのでしょうか。今回は船越英一郎さんについて調べていきたいと思います。船越英一郎さんと松井和代さんといえば共済家でも知られていましたが、おしどり夫婦としても有名で、なんだかんだうまくいっているのかと誰もが思っていたことでしょう。そこには船越英一郎さんの大いなる妥協があったことは当然推測することができました。しかしとうとう船越英一郎さんの堪忍袋の糸口が切れ、離婚を切り出されたようです。ただその原因を作ったのは船越英一郎さんでもあり、なかなかドロドロしていました。松井和代さんは当時自らの非を認めたくなかったようです。ということでもう少し船越英一郎さんと松井和代さんの離婚について決定的となった理由や激痩せしてしまった真相などについて調べてみます。本題に入る前にそれぞれのプロフィールを見ていきましょう。船越英一郎さんは1960年7月21日生まれ、神奈川県の出身です。ホリプロに所属されています。父親は大映で数々の作品の主演した映画スターの船越英二さんです。身長は181センチメートルで、血液型は B 型。2001年に松井和代さんと結婚されました。略歴をたどってみます。1982年にいきなり父の恋人でドラマ主演デビューしました。1986年にはロックミュージカル劇団マガジンを主催し脚本と演出をします。先ほども触れましたが、2001年に松井和代さんと結婚し、2006年にはいい夫婦の象徴であるパートナーオブザイヤーを獲得しました。2004年からはゴチになりますのバラエティ番組でレギュラー出演するなど、その他の様々な番組にも数多く出演されるようになります。一方松井和代さんは1957年6月25日生まれ、滋賀県近江八幡市の出身です。1979年に 11PM 読売テレビのいわゆる大阪イレブンのカバーガールとして、司会者である藤本義和さんと並んで画面に登場し芸能界デビューしました。以後アシスタントとして定着し、4年間にわたり出演することになります。その後ドラマ源之助世直し帳にて女優デビューを果たすと、数多くの映画ドラマに出演しました。代表作は映画マルサの女、肉体の門、夜逃げ屋本舗パート2などに出演しています。さて船越英一郎さんと松井和代さんが離婚の理由について考えていきたいと思います。昔から嫉妬心が強いと言われてきた松井和代さん、普通の人の倍以上の嫉妬心の強さから共済とも呼ばれ、数々のエピソードを残しています。その嫉妬心による行動の積み重ねがこの離婚騒動の理由になったと思われますが、そのエピソードを紹介していきたいと思います。一つ目は、地方ロケの際は本当に行っているか監視するそうです。地方にロケに行っている場合は事務所に居場所を教えてもらい、逐一その場所の写メを送ってくるように要求してくるそうです。どこにいても気が休まらず監視されているのは疲れます。二つ目は、携帯電話は年に3回以上壊すそうです。旦那の船越英一郎さんが女性とメールしているというのだけでも気に入らず、それを発見した時には我慢できず携帯を壊してしまうそうです。時には大きな鍋でグツグツ煮ることもあると伝えられています。浮気したわけでもないのに携帯電話をいちいち壊されたのではたまったものではありません。3つ目は、月の小遣いは3万円だそうです。理由は当然浮気を防止するためだとしています。4つ目は、電話は1日に5回以上要求されるそうです。地方ロケに行った時は朝、昼、夕、夜、晩と5回の電話をかけないといけないそうです。自分からかけたくてかけるならいいですが、義務になると大変でしょう。まだまだいくらでも共済束縛エピソードはありうようですが、聞いているこちらが辛くなりますのでやめておきます。これらの仕打ちを受ければ
不満も積もってくるでしょう。これが本当に行われているとしたら、温厚な船越英一郎さんでもさすがに我慢の限界がいつ来てもおかしくないでしょう。むしろ15年もよく耐えた結婚生活だったと思います。船越英一郎さんは一時期激痩せされた時期がありました。激痩せした理由は末梢性顔面神経麻痺という病気でした。それは2009年頃のことで、レギュラーだったゴチになります10木曜引っ越し3時間スペシャルにおいて、大人の事情でレギュラー出演を一時休止すると発表されました。大人の事情ということで当時は様々な憶測を呼びましたが、後に顔面神経麻痺が原因だったということが分かりました。この病気の原因ですが、はっきりとした原因はないようですが、ストレスの可能性が高いとのことです。おそらく2009年頃から様々なストレス抱えていらっしゃったんでしょう。しかも2006年にはいい夫婦の賞を受賞していますから、夫婦仲のことや束縛されていることなどは口が裂けても言えなかったでしょう。そのうちに秘めた思いが激痩せを招いたのでしょうか。なんと船越英一郎さんの妹さんですが、2010年に自ら命を絶たれてしまっています。船越英一郎さんの代わりに神奈川県にある実家の旅館旅荘船越を継いでいたようですが、女将に就任してうつ病を発症してしまいました。真面目で責任感が強かったという性格が災いし、何事も溜め込んでしまったようです。一度は回復するものの、残念ながら再発してしまい、自ら命を絶つ結果になってしまったそうです。2022年の新春早々、ベテラン俳優の船越英一郎さんにロマンスの話題が報道されました。22歳年下の女優と真剣交際していると週刊誌が報じました。船越英一郎さんといえば、前妻でタレントの松井和代さんと離婚時に泥沼の様相を呈したことで知られていますが、果たして再婚はあるのでしょうか。そこで噂に上がった松下萌子さんの情報を集めてみました。松下萌子さんは1982年12月19日生まれ、兵庫県の出身です。これまでは女優、そしてチョークアーティストとして活動してきました。14歳だった1997年に大人気女優の米倉涼子さんや上戸彩さんを輩出したことで知られる全日本国民的美少女コンテストに出場しました。マルチメディア賞を受賞したのが芸能界デビューのきっかけで、2001年にシングル「夏希」で歌手デビューしました。女優としても2003年の「ヤンキー母校に帰る」や2006年公開の映画「嫌われマツコの一生」などに出演しています。松下萌子さんはチョークアートを趣味としていましたが、20代最後の2011年に渡米しました。ニューヨークでチョークアートの技術を本格的に学んだそうです。2013年からは萌子名義でチョークアーティストとしても活動を始めています。国内だけではなく、アメリカ、韓国、マレーシアなどでも作品を発表して、世界中のコレクターから注目を集める存在となっているそうです。ちなみに2019年に開いた個展では、マリリン・モンローを描いた作品が100万円以上の値で落札されたという情報もあります。その実力は相当なものなのでしょう。2022年1月5日発売の週刊誌に船越英一郎さんと松下萌子さんの真剣交際が報じられました。週刊誌はクリスマスイブに松下萌子さんが船越英一郎さんの住むマンションに入る姿を写真に収めており、左手薬指には指輪もはめていました。また再婚も決意した上での交際だと思うと知人の話も紹介しています。クリスマスだけではなく大晦日も一緒に過ごしていたということです。所属事務所への取材では、プライベートは本人に任せていますと交際に関して否定はしていません。船越英一郎さんの交際報道で、ほとんどの人は前妻の松井和代さんの存在を思い浮かべると思います。2022年1月5日に放送されたフジテレビ系のバイキングモアでは、 MC の坂上忍さんが、また松っていう字がと以前同番組が散々振り回されてきたトラウマを思い起こしていたようです。船越英一郎さんの交際相手が前妻の松井和代さんと同じ松の字がつく松下萌子さんであることに思わせぶりなコメントを発していました。バイキングモアのコメンテーター高橋みなみさんは、自身も15歳上の夫がいることを、引き合いに年の差があるとお互いに怒ることもなくいい関係性を築けると述べていました。こういったことが起きると、
次の恋愛ってちょっと億劫になるじゃないですか。進んだっていうのは本当に素敵な方なんだろうなと祝福しています。船越英一郎さんと松下萌子さんが今後ゴールインすることがあれば、前妻の松井和代さんも何かしら反応することはあるのか気になるところです。いかがだったでしょうか。今回は船越英一郎さんの泥沼離婚劇と新たな恋愛事情について深掘りしてきました。船越英一郎さんと松井さんの束縛エピソードは凄まじいものがありました。普通の人だったら結婚生活は1ヶ月も持たないでしょう。十分離婚の理由になると思われます。一方で新しいロマンスも報じられました。今度こそ素敵な結婚生活が送れることを願うばかりです。今のところ何も発信はないようです。順調に進んでいるのかいないのか、今度の船越英一郎さんの動向に注目していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録高評価をお願いします。